今でございます。一応 CIO という立場にいるので、あまり教育の話ばかりできないのでですね、もう少し全体の大学の情報システムの中で、この教育のシステムをどの辺に位置づけるのか、全体のデザインどうするんだという話をちょっとさせていただきたいと思います。で、普通ですね、アーキテクチャ、インフォメーションシステムのアーキテクチャを作ろうというので、基本的には昔から産業界でやられてますエンタープライズアーキテクチャっていうのがあって、そのやり方なんかをベースにしながらですね、ちょっと我々も、大学全体の情報システムというのを作ってみようというような、ことを実は始めてましてですね、そういうことをやろうとすると、一番最初にですね、ユニバーシティのそのビジョン、あるいはどういう大学になりたいんだ、京都大学ってどういう大学にしたいのかというような話が必要である。で、そういうことで、結局ですね、大学の本部のところでも、とりあえずそういうビジョンを作ってくださいとだいぶ言ってたんですけど、なかなか作ってくれない。ところがですね、ラッキーなことにというか、大学改革という話が出てきまして、予算が絞られる。すると、これ開拓しないかん。開拓の時にビジョンがいるじゃないかっていう話が出てきましてですね、これはすごくラッキーだって、それで、一応役員会の中で議論をしていただいているという状況でございます。そういうビジョンをとりあえずしっかり作ろう。で、特にですね、こうエデュケーションとかラーニングに関係する情報を、大学の中でどんな情報あるんだと、まず整理しよう。それで、特にエデュケーションに関わっている、学生だとかですね、先生だとか、その事務の職員の人たちが、どんなワークフローをしてるんだということを調べましょう。そういうことをベースにですね、情報システムっていうか、教育系の情報システム全体としてどうあるべきかというのをですね、ユニバーシティのビジョンに沿って設計しよう。大きくはこういうふうなストーリーで考えているということです。で、そもそもビジョンはどっかで作ったらいいというか、これはちょっと一般論なんで、今日何ビジョンは後で言いますが、今のところ、アカデミックインフォメーションどんなのあるんだ、これは、一般に言うと、図書みたいな図書館でやってるのは、ジェネラルな一般的なリファレンス情報、それから教材、レクチャービデオなんか最近入ってきましたが、教育関係の情報、それから研究関係の情報、この情報が、大学内にはいろいろあって、一番上のところは大体図書館がやっててですね、こちらのところとレクチャービデオのあたり、この辺があまりやられてなくてですね、リサーチマテリアルのところは、最近は京都大学では研究資源アーカイブっていうのができてきて、そういう研究の資源をちゃんとアーカイブしましょう。でリサーチレザルツみたいなところは、今度は図書館の方でレポジトリっていうのができてきて、そういうふうになる。だから、あと教育のところをもう少しちゃんと考えていくということになります。で、今回はこの辺の話をちょっとやりたい。大学はこれだけじゃないんで、実は他にもっといろんなデータベースだとかデータがありまして、これらといわゆる教育がうまく有機的に結合しないかんというのは分かってるわけですけども、とりあえずまずあまり最初からですね、全部の情報を何とかしたろうと考えるとですね、頭が爆発しますので、一応この辺に絞って考えていくということになります。で、そうするとですね、一応スチューデントがいて、学生がいて、ファカルティがいて、アドミニストレーションがいる。で、大体考えますと、学生と、教員の間に、コースマネジメントシステムとか LMS というのがあって、で、実は事務職員と学生の間、あるいはファカルティの間、このあたりにですね、いわゆる、スチューデントインフォメーションシステム、さっきもルーシさんの話が出てきましたが、SIS とかいう、こんなシステムが入ってで、実は事務職員の後ろにですね、もう一つ教務情報システムというのがあって、これが、成績管理の言ってみれば土台みたいな感じのシステム。で、この辺をですね、どういうふうに考えていくんだろうというわけですけど、その、ファカルティとスチューデントの間は比較的よく整理されてですね、ここはもうアカデミックな教育の内容そのものですね。で、学生と
事務の間っていうと、ここはまあ単位登録したいですね、まあ、どんなカリキュラムがあったりとか、どんな教材があったりとか、どのクラスでやるとか、そんな話があったりするわけですね。で、まあ、アドミニストレーションの方はですね、まあ、こういう、まあ、学生に関する情報が、成績の情報だったような情報が入っている。で、ファカルティと事務の間っていうと、ここではまあ主に成績評価みたいなのがやり取りされるということになります。まあ、こういうふうな情報をうまく扱えるように全体として考えるということになるわけですね。で、ここにまあセキュリティというか秘密のレベルを考えますと、だんだん後ろに行くほど、こんなふうに下に行くほど、だんだん機密が深くなって、しっかり情報を守らないといけないという、まあ、そういうレベルになって、最初の特に教育内容なんかはかなりオープンにしてもいいということになります。で、スチューデントのワークフローは、まあ、スチューデントは従って、これでいくとですね、まあ、CMS とここでコースマネジメントというか、このシステムとスチューデントインフォメーションシステムを考える。これはもう、あくまでもこういうシステムがあるというんじゃなくて、概念的にこういうシステムがあるので、どこまで境でやるかとか、どこまでどういう実際にどういうソフトウェアを使ってやるか、どういうシステムを作ってやるかっていうのはまた別問題なんですが、情報の概念としてはこういうふうに分けた方が分かりやすいんじゃないか。そうするとスチューデントは、まあ、学生はですね SIS と CMS なんかを使うでしょう。それでファカルティは SIS とファカルティも SIS と CMS に使う。で、事務の方はその教育情報システムと SIS を使うんだ。まあ、こんな形で整理ができているので、そういうように整理してですね、現在の、まあ、京都大学の話をしますとですね、京都大学、まあエデュケーションのゴール、どうなんだという議論をしているわけですが、まあ、京都っていうところにあるから、それを生かさなきゃいけないよねっていう話が一つですね。それから、人間力っていうか、教養教育とか、基本教育っていうのを、これを重視しましょう。で、そういう教育をしてですね、世界的なリサーチャーを育てたり、世界的なリーダーになれる人間を育てるんだ。まあ、大きくはこんなあたりで、なんとなくですね、まとまりそうな感じのところがあります。で、それじゃあすぐシステム作れないから、もうちょっと言い換えないといけないということで、やはり、自学自習っていうのをするんだと。それで、それは京都にあるんだということで、まあ、学生をキャンパス内に閉じ込めておくんじゃなくてですね、京都の文化に触れさせながら、まあ、育てられるというのが、まあ、京大の一番大きな利点であるということで、まあ、そういうふうなことを考えない。で、気づきをですね、まあ、支えるような情報システムを作らなきゃいけない。まあ、この辺が基本的なんです。それで、現在何があるかっていうのを考えますと、まあ、一番左上に東野先生やっていただいたオープンコースウェアがあって、それから CMS が、それじゃあオープンコースウェアと CMS が連携してるのかって全然連携もしなくて、そのままシステムがある。で、CMS と、まあ、スチューデントインフォメーションシステムというプラシスがあるんですが、このプラシスが、まあ、今のところ CMS の機能もちょっと持ったりですね、CMS とひっついたりしている。だから、このあたりもですね、もうちょっと整理をして、きれいに作らないといけない。で、ネットワークからほとんど切り離されているような、教務情報システムというのがあってですね、この間のデータのやり取りというのがなかなか恐ろしいことでなされているということになっています。で、その上ですね、教務情報システムはバックアップすら取れてないというとんでもない話でして、今、京都大学自身が起こるとですね、誰が卒業したかすら分からなくなってしまうというような恐ろしい状態が今、現に存在しているのが現状でございます。で、まあ、こういうふうな状況をできる一刻も早くですね、改善していく、あるいはシステム間でデータがシェアできるような状況を作っていかなきゃいけない。まあ、現実に目を向けるとですね、大変、高尚な議論をここでやってもらってるんですが、実は現実はもっともっと恐ろしいことがいっぱい起こってて、そんなこと構ってられないというのが実際これを、見てる責任者としてやろうとしていると、そういうところが一番大きな問題だというような話になっているのが現状です。で、今クラシと CMS があってですね、どっちで使うのっていうのはスチューデントもわからない。先生もどっち使おうというのはよくわからないということになってまして、
結局システム構成の現状としては最悪の状態というような話になってますので、早くですね、これを解消していかなきゃいけない。事務にあたってはですね、学部と全学共通教育で話が違ってたりですね、その上ワークフローが違ってたりするということで、これもまた事務の人たちも大変なオーバーロードになってる。つまらんことですごく手間がかかっているような現状というのが実際にあります。で、現在のスチューデントインフォメーションシステムですが、学生の連絡だとか単位登録だとか成績がここで付けられたりですね、スチューデントサポート、教材なんかもここで配布できるというような話になってまして、かなりの部分、CMS でやるべきものが一緒に作られているというのが現状です。で、ところがこれが、全学が使ってるのかというとそうじゃなくて、いくつかの部局が使ってるだけ。どんどん今、一種の情報環境教育としてはこれを広げようとしておりますが、この一部のまだ全然使わない部局、まだ紙でですね、成績を管理している部局があるというのが、皆さんご存知かどうかしません。実際あるんですね。恐ろしい話です。で、単位登録をしなくていい部局があるというのを、この現実でございまして、こんだけバラエティのある大学っていうのは、もうびっくりするぐらい、私もですね、そういう話を聞いてびっくりするんです。どうやってこれ情報化進めるんだというような話があります。で、その問題の根本はですね、その部局の自治とかいうやつでして、とりあえず、教務手続きから教育内容は、それは部局は当然研究ベースに考えていただいたらいいんですが、教務の事務処理だとか、成績、その教務の基本的な流れ、これまで部局の自治ということで、それぞれの部局が勝手にやってるっていう状況です。したがって、ここにですね、教育の情報化というようなことを言い出すとですね、まずそれぞれの部局、特に変わったことをやってる部局は猛反対します。で、それをどうするんだっていうわけですけど、ここのところをですね、なんとか共通の部分は大学本部が一括してやるんだということをまず納得してもらわないといけない。で、それからですね、教務の手続きを、特に事務のですね、手続き、教務手続きっていうのを標準化していかなきゃいけない。で、その上で、学生の情報っていうのを、大学本部でちゃんとしっかりとマネージできるような、そういう体制を作らなきゃいけないということで、実は教育の情報化に行く前にすごいハードルが待ち構えておるというのが今の現状でございます。皆さん普通の先生方とか、私もですね、こういう立場になるので、そういうところに問題があるんだとなかなか分かんないわけですけど、こういう立場になっていろんなところにいますとですね、基本的にはそういうところが一番問題なんだということが分かります。それじゃあどうするんだ、どうしようもないどうしようもないから諦めようというわけじゃなくて、やはりですね、みんなで協力して、やっていくというのが一番最良の解決策じゃないかというふうに思っています。